おい。このコースは一筋縄ではクリアできないぞ。特徴をよく見てカスタマイズをしよう。中心にそびえ立つ巨大なループ、パワーとスピードで突破しよう。頼んだぜ、俺のドンパッチ。お兄さんの影響でポケットサーキットを始めたら、お兄さんを超えてしまったセナちゃん、どんな戦いを見せてくれるのか。注目のカズマくんは青レーンだ。対するはセナちゃんだ。みんな位置につけ。レディーゴー。勢いよく飛び出した。嵐の前の静けさなのか。いけるぞ。何が起こるかわからないのがパーッとパンチギュッと。飛び出るかと思われたが、気合でコースに舞い戻る。おっと、カズマくんの気合がマシンへ伝わっているようだ。ものすごい粘りを見せた。スピードが鍵だ。カズマくんのマシン、豪快な走りで一回転だ。先頭を走る。レースも後半戦に突入。負けちゃうよ。ポケサーなら下克上も大歓迎だぜ。足元を救われるなよ。みんなのカスタマイズが光っている。早いな。なかなかやるな。嵐の前の静けさなのか。いよいよファイナルラップだ。フルスロットルで駆け抜けろ。カズマ君のマシン、豪快な走りで一回転だ。トップでゴール。俺の勝ち。おめでとう。激しい一騎打ちの勝者となったのはカズマくんだ。おめでとう。ふん、俺の勝ちだ。
何？多くのマシンが戦いを挑んできたこのコース、今日のレーサーたちはどう攻略するのか。このコースの主役は何といっても急カーブだ。気を抜くと一発でコースアウトするぞ。頼んだぜ、俺のドンパッチ。巷ではポケサー博士と呼ばれているハルミちゃん、その知識の壁をカズマくんは超えられるのか。注目のカズマくんは青レーンだ。対するはハルミちゃんだ。それではレースを開始するぜ。レディーゴー。勢いよく飛び出した。マンチキュッタ。勝利への執念でレースに復帰したぞ。嵐の前の静けさなのか。
追い詰めない。何が起こるかわからないのがポケサーだ。悪くねえな。まだよ。足元を救われるなよ。いい調子だ。何が起こるかわからないのがポケサーだ。嵐の前の静けさなのか。カズマ君のマシン、豪快な走りで一回転だ。トップを走り続けている。レースも後半戦に突入。みんなのカスタマイズが光っている。おかしいな。ポケサーなら下克上も大歓迎だぜ。足元を救われるなよ。よし、ポケサーなら下克上も大歓迎だぜ。追いつけ。みんなのカスタマイズが光っている。いよいよファイナルラップだ。まだよ。スピードが鍵だ。悪くねえな。カズマ君のマシン、豪快な走りで一回転だ。トップでゴール、おめでとう。いっちゃえ。白熱した名バトルだったが、その戦いをものにしたのはカズマ君だ。おめでとう。俺の勝ちだ。
いや。多くのマシンが戦いを挑んできたこのコース、今日のレーサーたちはどう攻略するのか。コースに構えるジャンプ台、豪快なジャンプと華麗な着地を見せてくれ。頼んだぜ、俺のドンパッチ。数多くの大会で好成績を収めている和義くん、快進撃を見せるカズマくんとのレースは伝説になりそうだ。注目のカズマくんは青レーンだ。対するは和義くんだ。それではレースを開始するぜ。レディーゴー。勢いよく飛び出した。何が起こるかわからないのがポケサーだ。勝負はこれから。みんなのカスタマイズが光っている。大好きだ。飛び出るかと思われたが、気合でコースに舞い戻る。いい調子だ。勝負はこれから。ポケサーなら下克上も大歓迎だぜ。カズマ君のマシン、豪快な走りで一回転だ。強いぞ。他の追随を許さない。このまま勝つぜ。飛び出しそうだ。勝負はこれから。体勢を崩しつつも華麗な立ち直りを見せる。嵐の静けさなのか。レースも後半戦に突入。足元を救われるなよ。何が起こるかわからないのがポケサーだ。カズマ君のマシン、豪快な走りで一回転だ。ぶっちぎりで速い。足元を救われるなよ。嵐の前の静けさなのか。ポケサーなら下克上も大歓迎だぜ。いよ
いよファイナルラップだ。ここでループゾーンだ。よし、カズマくんのマシン豪快な走りで一回注意でゴール。熱い走りをありがとう。白熱した名バトルだったが、その戦いをものにしたのはカズマくんだ。おめでとう。俺の勝ちだ。そうだな。ねえねえ、おう
待ってるぜ。